私たちがですね、非常にいい環境の中で、辛い人生を送っていると、これは人生に温かみがないということなんですが、その一つとして日光浴と健康というのを挙げました。寒い冬ですね、柔らかい日の光を浴びて、ちょっとしたところで日向ぼっこをするというのは実に気持ちいいもんで、寒くてもですね、空気が寒くても気持ちいいというのは、おそらくは大昔に私たちの祖先の動物の時の体がですね、作られた時に、やはり同じ太陽の光を浴びて、その光を利用して、体の健康を保っていたからだと思うんですね。つまり生物というのは気持ちいいとか、心地よいとか、美味しいとかいうのは、自分の体がそれを必要としているからですよね。日本では少し前にですね、皮膚科の先生を中心として、日光に当たるとがんになる、もしくはシミができる。できるだけ日光に当たるのは避けた方がいいと、かなり厳しく言い始めました。何にしろ医師の言うことですから、多くの日本人がそれを信じて、日光に当たってはいけないんだと。特に女性は若干肌が黒くなったり、シミも残るということで、完全に防御した服装で外出をする人が多くなりましたね。今でも何か腕にも何かこう布みたいのを巻いて、深い帽子をかぶり日傘を差して歩いている女性を見るとですね、いや変なことになっちゃったなと思ってるわけですね。もちろん何かおかしいわけですよ。違和感があったのは私だけではありません。かつてあれほど日光浴が大切だと言われたり、昔は子供がですね、真っ黒になって、加山雄三の歌があるんですが、海岸でですね、小麦色に焼けると、ちょっとこの表紙にも載せましたけれども、一般的に黄色人種と白人ですとですね、白人というのは太陽の光に弱いんですけれども、それでもこの絵のように、海岸に行きますとですね、若い女性が日光浴している、もしくは、夏になると、例えばヨーロッパの北の方ですね、フィンランドとかスウェーデンの人たちがですね、南のイタリアなんかに来てバカンスで、海岸線に寝そべってですね、いるのをよく写真で見たことがあると思うんですね。ニュースの解説なんかではその時どういうふうに言ってたかっていうと、北の方の国は普段から日光が少ないんで、こういう時に日を浴びるんだとこう言ってるわけですね。ところが最近の日本の女性は黄色人種にもかかわらず皮膚を防御してるわけです。で、なんでこんなに違うのというふうに私も皮膚科のお医者さんに聞いたことありますが、あまりはっきりしてなかったんですね。がんの研究が進んだからとか、寿命が長くなったからというようなことを言っておられますが、どうも怪しいなと。紫外線吸収剤を売っている化粧品会社の影がちょっとちらついてるわけですね。あと、レーザー治療なんかの影響もあるわけですね。で、ところが最近になるとですね、今度は日光によく当たる地方の女性は長生きで元気だとかですね、日光に当たらないと認知症になるというようなことに言われるようになりまして、さらに瀬戸内海の島を中心としてですね、カナダの研究グループの女性の健康に対するものが発表されたりしまして、逆に現在ではできれば毎日少しでも日光に当たらなければいけないとかですね、これはもう昔から言われていることですけれども、ビタミンの合成を助けるためには日光が必要だというのも復活してまいりました。血圧といい、コレステロールといいですね、この日光浴といいですね、もうどれもこれもこのダメだとかいいとか、ダメだとかいいとかって言ってもゴロゴロ変わるわけですね。この医療系のこういった混乱ですねはですね、本来安心して幸福な人生を送ることができる人々に不安を与えて、不幸に陥れる原因を作る。その原因は例えば血圧の高圧剤を売りたいとか、それから化粧品を売りたいということでありまして、もちろん日光浴だけではならいいんですけども、高血圧の上限がいけないと言って、高圧剤を1兆円も売る、それから食塩を食べると血圧が高くなる、こういう人もいると。食塩と血圧に関係のある人もいるというのに、減塩食とかですね、減塩食はヘルシーだってまたそこで儲ける、コレステロールも食事では全然変わらないのに、それを言ってコレステロール、低コレステロール食ということでまた儲ける、人工透析、いろんな説があるんですが、人工透析も一方的に増大して30万人を増える、がんの早期発見がいるとかいらないとかいうことが山ほどある、それからタバコ吸っても肺がんに関係ないのにそういうことを言う、
ビールと痛風も関係ない。水と熱中症は半分以下の変効果しかない。まあ、あまりにもいい加減なことを、まあ、テレビが流すということですね。しかしこれテレビに責任があるんじゃなくて、やっぱり医療系に責任があるわけですね。一つは縦割り医療。例えば日光浴ですと皮膚科が皮膚のことしか意識しない。日の光が人体に与える影響のほとんど考えない。それから薬品会社や化粧会社、まあ、医療機器会社と医師の癒着がある。それからさらには本来は国民の方に向いてなきゃいけない厚労省がですね、まあ、メタボ騒動に見られるように、まあ、利権行政をするというのに原因しておりまして、多くの医師が毎日、お医者さんは結構一生懸命働いておられるんですよ。それは人間の故障を治すためですね、働いているのに、まあ、こういった不祥事が本当に圧倒的に続くので、まあ、信頼性はさらに悪化しているわけですね。でお医者さん自身が最近では病院に行くなというような本を書いて、まあ、ベストセラーになるというところまで来ているわけですが、まあ、実際にまあ体の具合が悪い人というのは多いわけですよね。ですから一つ一つが非常に真剣な話であって、これはもう冗談事じゃないわけですね。縦割り医療なのと言ってもらっては困るわけです。まあ、腰痛なんかもそうですね。私が若くて産業界にいた時にはもう腰痛ってのはもう大変で、まあ、今後の産業界の問題になるんじゃないかということで腰痛体操をやったりですね、まあ、いろんなことをやりました。ところがそのうち、まあ、腰痛の 80% は心因性、つまり精神的なものだと言われ、さらに、まあ、腰痛っていうのは、まあ、骨に異常のある人を別にしたらほとんどの腰痛はですね、軽い運動によって、まあまあ、いわば腰の筋肉が凝った状態だと、まあ、いうようなことを言われてですね、一体腰痛騒動はどうだったのかと、国民総腰痛時代なんて言われた、あれは一体何だったんだっていう感じがするわけですね。で、このシリーズで温かい人生で整理しようと思ってるのは、例えばこの問題についてはですね、本当に日光に当たるのはどのくらいでいいのか、日に当たるというのは本当に害になるのかということを常識的に原理的に、まあ、時代が変わったからって変わらない話ですから、多くの人の立場に立って、まあ、整理をしていきたいわけですね。まあ、今回はそこまで深くいかないんですが、まあ、日光浴をどのくらいすればよいかということは、第一に基礎的な知見、第二に医学的知見、第三に臨床的な知見が必要ですね。まあ、基礎的知識は私なんかの領域なんですが、まあ、植物の紫外線防御機構と動物の差だとか、生物と人類発生の歴史の関係、緯度と肌の色の関係、人種ですね。それからメラニン色素と光の遮蔽の問題、皮膚の DNA に致命ダイマーができるんですが、それの発生と分解などについての基礎的知識やっぱりいるんですよ。それから医学的、基礎医学的にはですね、もともとがんがどうやって発生するか、紫外線がもちろん引き金になるんですが、皮膚の疲労だとかですね、血圧血流の関係があるわけです。それから皮膚がん自体の発生機構、防御機構、まあ、TNF みたいに人間が持っているがん、エシン子の効果、まあ、そういったものをですね、それからまあ日光浴とビタミンの合成、その他活性物質の合成過程、そういったものは基礎的医学から提供されなきゃいけませんし、まあ、臨床的にはもう内科とか全身医療から見た日光浴の効果、皮膚科から見た皮膚の健康と皮膚がんの状態、過去の日焼けと病気との経験的関係などがあるわけですね。これらのことが総合的に判断されて初めて、日本人はどのくらい日光に当たっていいかということが決まるわけで、皮膚科の先生がお金儲けたいということで、日光に当たるとシミができると言ってご婦人を脅すと、まあ、化粧品会社は紫外線吸収剤を買わせるというような医療はですね、生活を非常に不安にいたします。まあ、現在のところですね、バッといえばですね、厳密にはもちろん分かってないんですが、日本人は日本の太陽の光によって障害が起こらないように黄色人種になり、 TNF を持ち、メラニン色素の状態が分かっているわけですから、日本の太陽の範囲では普通の生活をしていて問題ないと、まあ、そのように考えるのがですねベストで、まあ、太陽の光にもほどほど当たり、あまりひどい火傷をしないようにすると、まあ、いうことで私は、まあ、温かい人生を送れるんじゃないか、ドキドキハラハラしてですね、どうしたらいいか、ああしたらいいか、いいというふうに考えるのもですね、やっぱり問題であるし、ストレスもたまると、
そのように考えます。